高校の時の友達の話なんだけど、東っていうすごい真面目なあの男の子がいてて、ちょっとトイレ行き過ぎちゃうか疑惑がちょっと浮上したわけよ、高校で。でそれを言ってるのはその東くんとあのいつも一緒におるあの和田っていうやつがいてて、すごいクレイジーなやつで有名、もうクレイジーなことしかせえみたいな、なんかこうあの食堂で輪ゴムバンって空に飛ばすとかで誰か降ってくるみたいな、何やこれみたいな、で後ろ振りするみたいな、ちょっといたずら好きな、いたずら好きなクレイジー和田がおって、でクレイジー和田があの東くんに、おい東お前ちょっとトイレ最近行き過ぎやって、いつもドバしてるやんって言って、でうんくまいうんくまい小学生みたいな話つけ出して、でいや行ってないし、そんな行ってないから、普通みんなと一緒ぐらいやから、やし、もし行ってたとしてもそれで何が悪いん、確かにその通りやんか、東くん全然悪いやんか。ほんで、いや東トイレばっかり行くわーとか言ってて、ほんで言ってて、いつもだだい東くんはいじられキャラで、あのいじりがあの和田で、で、あの和田が廊下歩いてたら東くんがトイレに入っていったんや。で、和田がお、東トイレ行った思って、あの東がついてたわけ。ほんで、トイレ入ってる、入って、で、あの誰もおらんかった。で、その個室のところをこう壁とあれ使って、もうクレイジーやから、まだもう登って天井のとこ掴んで、ういーって言って覗かんだら、そう東くんじゃなかった。